今と昔のハイバラウォーキングが昨年11月27日にハイバラ地区まちづくり協議会とハイバラ地区体育協会の共催により開催されました。当日は晴天に恵まれ、参加される方が市役所横の萩の原公園に集まって来られました。受付で今日のコース案内とタイムトラベル、今と昔の灰原の冊子を受け取ります。畑中副会長より資料の確認とコースの案内がありました。田久保灰原地区まちづくり協議会会長の挨拶です。早朝よりお集まりありがとうございます。約3年前の会議の時、昔の灰原は賑やかだったんですねという一言がきっかけになり、タイムトラベル今と昔の灰原の冊子を作りました。今日はその冊子を片手に歩いてみようと思います。灰原地区体育協会大江会長のご挨拶です。皆さんおはようございます。今日は天候にも恵まれ、皆様方、楽しんでいただきたいと思います。約 6.5km のコースですが、楽しんでいただきたいと思います。そうしましたらね、続いて今日のコースの案内をされる村上さんが紹介されました。市役所をスタートします。宇田川に沿って進んでいきます。宇田川は名張川と合流して木津川へ、やがて淀川に、そして大阪湾に流れ込みます。今日のコース案内の表紙になっている昔の灰原を写したところから現在の灰原を眺めます。ここからね、ズドンと富見山見えますよね。その横にね、海岸平や洪水山ってやね、ぬかい岳、山と富士ね、もう見えます。これ駅がどのあたりかだいたいわかりますかね。マンションが2つあり、白いマンションが駅の北側、茶色いマンションが駅の南側にあり、その間ぐらいに現在の灰原駅があります。先ほど通った宇田川は昔はこの辺りを流れていました。度重なる水害の被害から地域を守るため、大規模な河川改修工事が行われ、現在の宇田川の流れになりました。町は大きく変化しましたが、町を取り囲む山々は昔の姿を変えることなく今につながっています。昔の宇田川がここで新宇田川につながっています。住坂神社です。ここも大昔はこの位置ではなく、お旅所のあたりに鎮座されていたようです。天の橋です。昭和34年、1959年の伊勢湾台風は灰原にも大きな爪痕を残しました。その際に持ちこたえた橋ですが、石の橋脚が今もその当時の面影を残しています。旧灰原町立病院です。現在は建て替えられ、宇田市立病院となっています。近鉄電車の高架下を通ります。伊勢青越道が通っている東町です。湾曲した割竹を並べ、壁や塀の下部を覆う犬やらいがある趣ある通りです。道路を渡ったところにある近鉄電車の高架下です。昭和20年1945年7月24日に米軍戦闘機による機銃掃射がありました。
その時の弾痕が残っています。伊勢本街道を示す大きな常夜灯です。札の辻です。伊勢本街道と青越道の分岐点になります。古くから宿場町として栄えていました。当時を物語る旅籠、油屋です。かつては灰原の中心地でした。ここが銀行でした。昔銀行で、ここ郵便局で、そこにお酒屋さんがあったと。現在の宇田市灰原総合センターです。ここには灰原警察署がありました。今は何も残っていませんが、この辺りに木造の前灰原町役場がありました。宇田市立灰原小学校です。明治16年に校舎が竣工したと、萩原小学校です。で、その後ですね、灰原第一尋常高等小学校、それから灰原第一国民学校、それから灰原第一小学校というふうに、名前が変わってですね、昭和52年に灰原小学校となっております。万葉歌碑が立っていました。君が家に我が住み坂の家路よも、我は忘れじ命死なずば。万葉集巻4、504、柿の本人麻呂の妻の歌です。奈良県産業試験場の跡地です。明治38年1905年、奈良県産業予防事務所出張所が設置されました。その後、奈良県産業試験場として奈良県の産業を支えました。昭和35年1960年に廃止され、跡地は灰原幼稚園として使用されています。灰原に呉服商が多いのはこのゆえんと言われています。灰原一の商店街であった駅前商店街を通り、近鉄灰原駅に出ます。宇田市の玄関口である近鉄灰原駅です。駅を通り抜け北口側に出ます。伊野谷庚申塚の案内板がありました。晴海ヶ丘の宅地造成の折、こちらに移されました。石碑には日、月、正面には大青面金剛夜叉尊と彫られているようなのですが、下の部分は地下に埋まってしまっていました。庚申信仰は中国の道教に修験道、儒祖、民間信仰などが複雑に絡み合った独特の信仰で、独特の尊像を本尊とします。余談になりますが、中国道教によると、私たちの体には三子、三匹の虫がおり、60日に一度巡ってくる更新の日に眠ると、この三子が人間の体から抜け出し、天帝にその人の罪悪を告げ、その人間の寿命を縮めると言い伝えられ、更新の夜は眠らずに過ごすという風習が行われました。一人では夜明かしをして過ごすことは難しいことから、みんなで集まって行事が行われるようになったそうです。宇田川分水跡です。あっちは大和川の、ね、川ぐらいしかなくてですね、結構水不足になりがちということで、奈良県のその宇田川の水をなんとか奈良盆地側に引っ張れへんかなと、そんなことがこの明治時代に考えられました。導水トンネルの掘削工事が始められたのですが、岩盤が強く、また資金不足も生じ、結局は頓挫しました。ここに書かれているように、
掘削の跡から湧き水があり、近隣の方たちの生活用水に利用されていました。コンクリートで護岸が覆われているので分かりづらいですが、ここが新旧宇田川の分岐跡です。ゴールの宇田市役所へ戻ってきました。あ、お疲れさんでした。ありがとうございました。最後にビンゴゲームが用意されていて、皆さん楽しく今日のウォーキングを終わられました。どうこれ、他おられませんか。まあ、一つしかないんですけど、はい、もう最後、はい、鍵開けるのに使う。師走の風が吹き始めた昨年の12月4日、宇田市文化会館の広い駐車場で、大宇田では今やこの時期の恒例行事となった地域安全ふれあい餅つき大会が満を持して3年ぶりに開催されました。早朝から大勢の人たちが関わり合って、その準備に余念がありません。大会の最後に振る舞われる餅作りも急ピッチで進められています。まだまだだいぶ半透明何味？大宇田幹部交番連絡協議会が主催するこの餅つき大会開催の趣旨は、地域住民と各共産団体が官民一体となってこの行事を盛り上げることで、地域の絆を深め、防犯や交通安全への意識の向上を目指すものです。会場内にはそれに関連する車両や機器が展示され、誰もが見たり聞いたり体験できるものもあります。これはレスキュー隊が使用するレスキュー車です。正式名称は救助工作車と言います。瓦礫とかそういうのですねを、こういう、チェーンソーやエンジンカッターで、クス切って、そこから、我々が侵入して中に閉じ込めてられている人を救出するっていうために使う資機材ですね。白バイやパトカーも置かれています。ガチャガチャが人気を集めていました。シートベルトコンビンサーという模擬衝突体験機、時速 5km での衝撃体験ができます。はい、行きますよ。
実際に体験してみると予想外の衝撃でシートベルトの効用が実感できます。この隣からいい匂いが漂ってきます。ポップコーンやたこ焼きが振る舞われています。一方、会場の中央では小さな可愛いお客様、大宇陀こども園の園児たちが開会を待っています。そこへ奈良県警のマスコットキャラクターナポ君が登場して園児たちのご機嫌を伺います。ご来場の皆様、長らくお待たせいたしました。ただいまから第19回地域安全ふれあい餅つき大会を開催いたします。ファンファーレが開会を告げます。主催者と来賓の挨拶です。皆さん、おはようございます。皆さん、こども園の私声を聞くのがこれが3年目でございます。ご無沙汰しております。しかしながら本日好天とは言わないですけども、皆さんが雨で心配しておられた中、こういうような形で3年ぶりにこの餅つき大会19回目を開催することに本当に心より厚く御礼申し上げます。皆さん、おはようございます。はい、すごいいい返事をいただきました。こちらが元気になってきます。地域安全ふれあい餅つき大会ということでお招きに預かりました。本当にコロナの中、大変な中でこれだけの素晴らしいお祭りを準備いただきました。関係者の皆様方に敬意とまずもってお礼を申し上げます。ありがとうございます。せーの、敬礼。皆さん、おはようございます。元気な返事ありがとうございます。桜井警察署長の永田でございます。まずもって、今回第19回地域安全ふれあい餅つき大会開催に際しまして、松本会長はじめ大宇陀幹部交番連絡協議会の皆様、本当にいろんな骨を折っていただきありがとうございました。挨拶が終わると園児たちを前に会場に勢ぞろいしたゆるキャラの紹介です。まずは奈良県警察マスコットキャラクターのナポくんとナピちゃん。そしておなじみ奈良県マスコットキャラクターのセントくん。そして宇陀市マスコットキャラクターのウッピーとヤッピー。以上のみんなもこの会場に駆けつけてくれました。ありがとうございます。今日は皆様、最後までよろしくお願いいたします。続いて奈良県警察音楽隊の演奏です。最初に演奏されたのは高木東子作曲のマーチブルースカイです。
カラーガード隊の軽快な演技も目を引きました。この後も軽快でリズミカルな演奏が続きました。演奏が終わると園児たちの出番です。こんにちは。大浦こども園3歳4歳5歳児です。これから交通安全の歌赤青黄色を歌います。そしてイカのお寿司一人前を踊ります。県警音楽隊の生演奏にコラボして歌って踊りました。園児たちの演技が終わるとそこには餅つきの道具が運ばれてきます。みんなで餅つきをしてこのイベントを締めくくります。はじめは大人が3人ずつ交代しながらつきます。よいしょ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 。続いて園児たちがおまわりさんに助けてもらいながら変わる変わるお餅つきを体験しました。せーの、よいしょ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 
よいしょ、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 はい、よくついていただきました。この餅つきが終わると文字通りの地域安全ふれあい餅つき大会はお開きです。これをもちまして、閉会とさせていただきます。どうか地域安全よろしくお願い申し上げます。本日はどうもありがとうございました。3年ぶりに開かれた恒例行事の終わりにも、いつもの年と同じように安全安心が祈願された振る舞い餅を一人一人がもらって帰っていきました。SDGs しっかりと誰もがみんな頑張って、そして創業70年松塚建設。システム建築、新築工事、改修工事、土木工事、弊社では職員を募集しております。松塚建設。受け継いできた大切な土地、思い出の詰まった住まい、売却のご相談は私たちにお任せください。適正な価格でご納得の査定を行います。秘密厳守、安心してご相談ください。豊富な情報をもとにスピーディーでご満足いただける売却をサポートします。土地、住まいの売却は灰原駅南口三和総合住宅販売へお気軽にご相談ください。